今日はスタジオに津谷さんと宮川さんにお越しいただきました。お二人よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。早速ですけれども、何やら面白い取り組みをされているそうですね。はい、我々の13地区といって境で宇多津丸亀、まあ、あとはもちろん南の万能近辺までなんですけど、まあ、そういったところの中3ツアーコースコンテストということで、はい、デートコースを1泊2日で、ね、考えてもらおうという企画をちょっと我々ちょっと作ってるんですけど、はい、デートだけではないんですけど、まあ、いろんな立場の方がいらっしゃる。やっぱデートでんちゃうんか。いやいやいや、あでもまあ家族でもね、まあ、行けるし、お友達同士も行けるし、まあ、そのコンテストということなんですけれども、まあ、内容というのはどういったものを盛り込めばいいものになってるんですか。そうですね、決まっているのが4月から6月に、はい、中3エリアで1泊2日のまあ旅行を考えていただきたい。まあ、よく旅行雑誌のところにこのエリアで遊ぶならみたいなのがあると思うんですけども、はい、ああいうイメージを持っていただいて作っていただけたらと思います。はい、別に有名どころじゃなくてもこのスポットってすごくいいよっていうスポットを入れて、僕らが知らないスポットをポンポンと入れてもらうとすごくいいなと思うんですけどね。そうですね、なんか本当に知らないような、僕あんまり考えつかないようなものっていうのが出てくる方がいいかなと。はい、うん、せっかくですんで、まあ、中3エリア今ちょうど宇多津の方が四国水族館が出来上がりますよね。はい、まあ、せっかくですけどどっかに水族館入れてほしいなと思うんですけど、はい、水族館を入れたコースを作ってもらって、はい、夜はここの夜景が綺麗なんだよとか、この星がすごく見えるんです、ここ場所見えるんですとか、海の音がいいんですとかっていうのをね、はい、入れてもらうとすごくロマンチックになるし、子どもたちの、ね、連れて行くんだったらここの公園の遊具がいいよとかっていうのもあるんですよね。うん、知らないスポットってあるんです。無料で楽しめるような場所も入れて、はい、で必ずその、まあ、ルールとしては四国水族館を立ち寄っていただくような。どうしてそういったこうツアーっていうのをこうコンテストしようと思われたんですか。中山地区っていう幅広いエリアにしてるのも、はい、今例えば境でやったら境でだけどうかとか、宇多津だけとか丸亀だけとかじゃなくて、はい、やっぱり香川県であったりとか、その大きなエリアでそこを盛り上げていかなければいけないなっていうのもあるし、特に香川県っていうのが宿泊が弱いなと思ってるんで、ただの本当に通過点、うどん食ってコンピラ行って、はい次みたいな、松山で泊まろうとかじゃなくて、うん、やっぱりもっと泊まってゆっくりしていただいて見ていただけるものっていうのが絶対あるはずなんで、それをみんなの力でこう出していこうかなっていうのが、一泊することによって、まあ、地元の良さなんかも見てもらおうっていう。やっぱりね、長いととか行っちゃうよりはここの、泊まってもらってお金をまあ落としてもらう、経済効果もね含めて、やっぱりせっかくいい施設ができるんだったらその、周りの恩恵も受けるような形にしたらいいのかなっていうところもあるんですけど、まあ、せっかくだからもっと宇多津境で丸亀エリアの良さを発掘しようかなというところもあります。でもぜひそのあたりも含めて皆さんにはたくさん応募していただきたいなと思うんですけれども、はい、まあまあいい賞金になってるんです、これ本当に、はい、最優秀が賞金10万円、はい、10万円ですよ、なかなかないです最近10万円、10万円で、はい、はい、で優秀賞が3万円、特別賞でも1万円ということで、すごい大きな賞金、さらにですね四国水族館のプレオープンのペアチケットの方もあるということで、あとオリーブガイナーズの観戦チケット、はい、こちらもついてますんで、せっかくですからどんどん応募いただいて、私の素敵なスポットを皆さんに紹介したいわっていう方いらっしゃいましたら、もしくはもう家族でこういうとこ行ってよかったよとかいうのでもいいので送っていただければいいかなと思います。はい、ここで応募方法をご紹介します。専用の応募用紙または白紙にツアー名、旅行者、目的、旅行の月日と1泊2日の旅行プランを記載してください。必ず守っていただくことは2日間のどこかで四国水族館に立ち寄ること、旅行期間を4月から6月とすることです。応募の際は名前、年齢、住所、郵便番号、連絡先を必ず記載し、ファックスまたは郵送でご応募ください。ファックス番号は 0877-85-6066、 0877-85-6066 です。郵送の場合は
郵便番号 769-0299 宇多津郵便局支所箱15号中山ツアーコースコンテスト宛てまでお願いします。応募の締め切りは6月29日土曜日必着となっています。専用の応募用紙は坂出商工会議所 KBN 宇多津海ほたる FM3 小波スタジオの3カ所に設置しています。たくさんのご応募お待ちしています。若い頃行ったデートのスポット、もしくは今子どもたちと遊びに行けるスポット、我々の知らないスポットをですね、たくさん書いて覚えていただけたらと思います。よろしくお願いします。はい、やっぱり僕らが考えてないようなものっていうのが出てくると賞がもらいやすいのかなというところもありますし、あの地域のことをいっぱい知った審査員の方々っていうのがしっかり見てくれますので、たくさんの応募よろしくお願いいたします。最優秀賞を選ばれたコースを参考に来年水族館がオープンしましたら、実際にそのツアーコースっていうのをまた体験してもらおうという企画も用意してますので、ぜひとも参加よろしくお願いいたします。中山ツアーコースコンテスト、ぜひ皆様もご応募ください。6月29日必着となっています。お二人今日はありがとうございました。ありがとうございました。